最初にタイムアフタータイムという曲をやるんですけれども、これをなんかサルサのリズムで、やってるバンドがありまして、それをちょっと真似してみようかなと思って練習をしたんですけど、この間初めて合わせて大丈夫みたいなね感じでしたけどね。ここで杉村恵子ちゃんがね、コーラスで歌っていただけるということでね。で、最後は、最後もちょっとスタンドオーバーの曲なんですけど、ちょっとリズムを変えてですね、やっていきたいと思っています。じゃあ、タイムアフタータイムから聴いてください。お願いします。ありがとうございました。